気はあんだけどよ。一本くんねえか。おう。サンキュー。将来も制覇したやつってのはよ、未だかつて誰一人いねえんだ。群雄割拠の戦国で天下を取るってのはそれほど難しいってことだ。お前はなんでてっぺんこだわんだよ。それはお前、てっぺんから見る景色ってのはさぞ見晴らしがいいだろうよ。一度男に生まれたなら天下の覇権を取ってその景色を見るっていうのが男のあの、そのあれって言うだろう。お前マロンか。それだ。頂点にある椅子は一つしかない。だから俺は全力でそいつを取る。朝倉一家、見た感じお前らは嫌いじゃねえが、いずれお前らともやり合う日が来るだろう。そん時はお前も全力で奪いに来い。じゃあな、転校生。次会う時は覚えとけよ。あ？だったら今やろうか。まだしまっとけ。早漏すぎるぜお前。今はまだゆっくり落ち着いて楽しみを取っとこうや。俺は激しいからよ。じゃあな。皇帝龍石、あいつ俺のタバコ。おいネビル。ああ、お前に頼みてえことがあるんだよ。ああ、俺はミュウちゃんの言うこと言うか聞く気ねんだ。なんでお前の言うこと聞かないといけねんだ。まあまあ、そうかてえこと言うなよ。南陽ちゃんの DVD 全部お前にやるよ。マジ新作も。おう、それにやっぱ持つべきものは兄弟だぜ。ああ、アホで助かったぜ。おう、俺に任しときな兄弟。ちょいと見に貸しな。俺に任せろジョージャン。安いかよだぜ。待ってろ。